君この世を去り、川はその流れを止め、君この世を去り、月も星も光らず、君魂あらば我が願いを聞き、君魂あらば我が供え物を受けたまえ。君は幼くして白風殿と交わり、破行を切り開き、参考に意を振るう。血気盛んにして波及を沈める。大軍を意のままに賊を討ち、憂いを除く。勇士を忍べば良き妻消去あり、夫婦ともに賢く、その美談後世に残る。危害を忍べば何者にも屈せず、初めより羽ばたき、ついには大空を舞う。君は覇王にて召喚に説かれるも、心を乱すことなく度量の広さを示された。君の才を忍ぶに民を休んじるため、赤壁では火攻めの刑にて強敵を破った。往年を忍べば才気が外にあふれ、君の死を痛み、流れる涙は血のようだ。悲しいかな黄金、惜しいかな黄金。忠義の心を百世に伝わり、英霊たる気概万代に残る。我君を憐れみ、悲しみの途絶えることなし。天は暗くなり、大地に血も降りる。軍は闘水を失い、涙があふれる。名手哀悦し、棟梁をここに失う。おめえさえなく計りごとを超えば、曹操を倒し、官室を休んじゅ。比較の助けありて守備相連なっていれば、
生きるも死ぬも何の憂いがあろう。後見生死は永遠に分かれ、明明と果てしなく世のことはぼうぼうたり。その魂あらば我が心を見よ、これよりして天下に死因は意識を。泣かない。